俺絵心ないって言われるんだけどさ、唯一自分の中で絵心があるって思ってる絵があって、唯一自分はこれは描けると思ってる絵があって、ちょっと著作権的に大丈夫かわからないんですけど、ちょっと描いてみますね。なんかごめん。なんか、ちょっと、でかいな。ちょっとでかすぎだ、これ。あ、ありがとう。ちょっと別、じゃ別の書かして、別の書かして。もっと簡単なのがある。もっと簡単なのがある。著作権的に今回もいいのか悪いのかわからないし、言えないけど、何を書いたか言えないけど。なんか、あ、そう、あれ？なんか顔がパンパンなんだけど。細長い。肥料が、肥料がなんか入ってっちゃった。肥料それ目だよ。なんか入ってっちゃったよ、絵の中に。絵の中に入れるってすごいな。え？これ肥料くん描いたの？猫じゃん。肥料うまくね？これヒリオくん描いたの？猫うま。うわ、なんか描いてる。あれ、カエル？なんかすげえよ。これヒリオくん描いたの？あー、なんか描いてある。何これ？クラゲか？なんかあれだね、ソフトクリームみたいなの描いてる。すごい。あ、ソフトクリームがうんちになった。うんち色だ。ちょっとインクの色変えられました。うんち色になった。落ちてったよ。